皆さんこんばんは。こんばんは。ありがとうございます。僕の大学生の時の同級生、はい、北湯口舞さんです。こんばんは。北湯口です。1曲目、皆さんの手拍子をちょっと求めていますので、この曲は最後まで頑張って手拍子お願いします。 Begin the Showtime、 よろしくお願いします。この幕が上がったら Begin the Showtime 始まりだ。ポットライトは君の笑顔、どうぞ手拍子を。僕を見てるよ、どうしよう。飛び出しそうな言葉、飲み込んでおどけた。かっこいいこと言えないけれど、お金持ちではないけれど、この瞬間だけはきっと幸せにしてあげる。ひざ丈ぐらいの小さな数デジだけど、背負ったキツバを飛ばして、今の僕を見せるから。めちゃくちゃに笑いたい Begin the Showtime。 そんな日は僕らの言葉に耳預けて、少し照れるけど、この幕が上がったら Begin the Showtime。 見たいんだ、スタンドマイクの向こう側の愛しい笑顔を。はい、改めましてこんばんは、北湯口舞と申します。ちょっとですね、覚えにくい名前かと思いますので、みんなで北湯口って言ってみましょうか。北湯口、ありがとうございます。私は岩手県の遠野市というところ出身で、自分のふるさとをイメージした曲とかをよく作って歌っています。さっきカメッチが紹介してくれたように、CD を去年発売したんですが、その CD の中に入っている曲から今から2曲続けて歌いたいと思います。砂ぼこりに蒸せる晴れた午後、夏の初めを知らす暑さに、額に汗を輝かせ、君と笑った帰り道。あの日君は言ったよね、僕らは翼で飛べるって。恐れを知らない瞳が見たのは、ただ深く青い空。ですね、3月11日ですね、避けては通れない話題なのであえて触れますけれども、私の友達で、結構東北出身で音楽活動とか舞台に立つ活動をしている友達がたくさんいるんですけども、その方の言葉を借りますと、震災から1年と言いますけれども、地震や津波から1年経っただけであって、震災はまだ続いてますよねという、そういうことですよね。まだ今も苦しんでる人もたくさんいるし、これからもみんなで頑張っていこうっていう気持ちは忘れちゃいけないということなので、今からですね、私の大好きな曲を2曲カバー曲になるんですけども、歌いたいと思います。
話をしようか。火曜になれば馴染みのあの店、マロニエの並木が窓辺に見えてた。コーヒーを一杯で一日聞いていただきます。ちょっとね雰囲気をガラッと変えて明るくて楽しいポップなラブソングを歌います。あ、ちょっとこれ大人の話ですけど、女の人と一緒にお布団に入るとき、足が冷たい、こいつ足冷てよ、たまんねえよみたいなことってありますよね。で、女の人は自分がね冷え性で足が冷たいとき、男の人の足にこうやってスリスリして、湯たんぽいいなみたいなありますよね。あるよねそんなあるあるを歌にしてみました。それでも君の足は冷たい。一緒に手拍子お願いします。